昨日の今日ですので、特に目新しいお話は何もございません。何かご質問ですか。それは安保法制法で何が書かれるか、ものを見たことがないので、分かりません。でただその、この3つのテーマ自体は必須でしょう。3つはやると。でただその、総理が何とおっしゃるか分かりません。で安保法制法はかなり意欲的なというか、今までできないと言われていたものをですね、憲法の精神にのっとった上で、その範囲内であればできる限りのものをやるのだというものが仮に出るとすれば、安倍内閣としてそれが全部できればそれはいいのかもしれないが、の時間の制約もこうあり、現下の厳しい状況もこれあり、また国民意識の理解醸成ということもこれあり、とにかくこれとこれとこれ、つまり事例を示しになると思うんですね。明日見てみなきゃ分かりませんが、でそういうものを可能にするためにはどのような法整備が必要なのかというような、投げかけが総理からありとせば、それは総理から提示のあったものについてやるということであって、安保法制法を100出したとしてですね、総理がお示しになるのはそのうちの 70% なのか 80% なのか、それを見てみないと分からないです。協議 の時期ですけれども、これはその両党内 です、ね、どのような手続きで発足するものになるのか、そして開始の時期について言えなかったのか、公明党のことは分かりません。公明党のことは分かりませんが、我が党としては、自公の協議をスタートするという場合に、これは一種の PT のメンバーみたいな形になりますので、何かの手続きが必要だということではなくて、それを例えば公大津平定と決めたとすれば、それをご報告みたいな形になるんだろうと思います。それが決めたものがひっくり返るとか、そのようなことではございません。でメンバー的にはその分野というものに、ある程度では困るので、精通という言葉は私はあまり好きではないが、憲法論あるいは、周辺の情勢、あるいは国連憲章、あるいは関連する諸法制というものに、通用したもの、なおかつ政治判断も伴いますので、政府との連絡を密にしながら政治判断が可能な人みたいなことなんじゃないでしょうか。でその人数もあまり多くない人数になろうかと思います。自公をどうするにするか、公明党とのご了解を得て、いろんな事務の担当もするみたいな人を自民党で1人多く出すか、それはこれから幹事長同士と話をしていく。早きは早いほどいいので、もし今週中に出るとするならば、今週中にスタートをする。間髪を入れない方がいいと思います。よろしいですか。はい。これで、PT みたいな形っていうふうに考えてる。それが成長の元になるわけじゃないんですか。今日のどういう意思決定の中で成長の元ではないと思いますね。この法制推進本部は直轄で動いておりますので、成長のもとにという形ではございません。成長のもとにつくんであればそれなりに付き合っていますが、ただ成長と全然無関係という話でも何でもありませんが、
これは79条機関として、作る PT ですから、多分 PT という名前にはならないと思うんですよ。今ある79条機関の安保中心本部とはまた別の79条機関の安保中心本部のメンバーを出すという形です。